先日リフトアップしたジムニー、でも純正バンパーが分厚くてあんまり車高上がった感がない。車外バンパーでこんなのとか欲しいけど、そんなの買う金はねえ。それなら純正バンパーカットしちゃおう。てなわけで早速作業していきます。で、カットするラインにマスキングテープを貼っていく。仕上げは100均のノコで取れました。真ん中のガードを取り外します。内側の狭いところについてるビスを外して、フォグランプに行ってる配線のカプラーを外すと、真ん中のやつは外れます。でもこんな感じでフレーム丸見えです。カットしたバンパーの下側をある程度削ります。完成。全体はこんな感じ。もう少しカットしてもよかったかもしれません。まあカットは簡単なのでまたやってみます。スキッドプレート用意しないとね。横から見ると車高が高く見える。リアもそのうちバンパーカットします。タイヤのラインが面倒なのでこの日はやらなかった。ドブリュー。ということで今回は元デレーンのバンパーカットカスタムしてみました。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いします。